お金とピストル、夢の旧作。泥棒がケチンボの家へ入って、ピストルを見せて、お金を出せと言いました。ケチンボは、ただお金を出すのは嫌だ。そのピストルを売ってくれるなら、1000円で買おう。お前は私からお金さえもらえば、そんなピストルはいらないだろう。泥棒は考えておりましたが、とうとうそのピストルを1000円でケチンボに売りました。ケチンボは泥棒からピストルを受け取ると、すぐにも泥棒を打ちそうにしながら、さあ、そのお金ばかりでない。他で盗んだお金もみんな出せ。出さないと殺してしまうぞ。と怒鳴りました。泥棒は腹を抱えて笑いました。あはは、そのピストルはおもちゃのピストルで、撃っても弾が出ないのだよ。といううちに表へ逃げ出しました。ケチンボはピストルを投げ出して泥棒を追っかけて、往来で取っ組み合いを始めましたが、やがて通りかかったおまわりさんが2人を押さえて警察へ連れて行きました。警察でいろいろ調べてみますと、泥棒がもらった1000円のお金はみんな偽物のお金で、ピストルはやっぱり本物のピストルでした。2人とも牢屋へ入れられました。